話題の小林です。今日は機械学習の数式処理への応用という題で話そうと思うんですけど、なんか前半はこの話ですけど、後半はなんというか趣味の話というか、適当に話します。で、自己紹介して、ここがその題名の、研究の話です。で、ここが趣味の話で、研究を手伝っていただいた方々がいるので、その趣味で、自己紹介ですけど、今は、一応書類上は、筑波の数学専攻の坪井家の D になります。で、4月から照井先生のところに移籍ということになります。で、修士論文は、こんな感じのことをやったんですけど、これは数理論理学のモデル理論の話で、あんまりその計算機とは関係ないものです。で、CFP とか機械学習などに、ドクターに入ってからこういうことに興味を持ったので、照井系のゼミに参加している間に、そっちに乗り換えたということになりました。で、今、プロジェクトのことは東大に入るかに参加して、研究とかしています。で、あと、今日の後半の話なんですけど、高円寺理数塾という塾がありまして、これは、元坪井県の人たちが、そこに居ついたというか、始めた塾で、そこで小遣い稼ぎをしているという関係で、後半の話をします。で、まず、研究の話をします。で、元ネタがありまして、元ネタというか自分のやつなんですけど、これは、去年の11月に、ドイツで話してきた内容です。で、これは、査読付きの、論文なんで、その出版されるんですけど、まだ出版されてない気がします。で、こっち側は、これの、大体日本語訳になってて、リムスの高級力で、こっちはもうネットで読めるんで、もし、興味があるという方は、今日はその内容は非常にざっくりとしか話さないので、もし興味があれば、この辺の論文を読んでもらえると大体わかると思います。で、ざっくりと概要ですけど、生体の論理式に対する両合消去アルゴリズムにおいて、ノンブリミックスフォーミュラの処理順序を工夫することによって、絶好効率を上げるというのがアイデアになります。で、トロボで得られたデータを用いて、処理順序の決定に機械学習も使ってみたという感じになります。で、この、ノンプリミックスフォーミュラとは何ぞやという話ですけど、こんな長い論理式があったとします。で、これをよく見ると、この x0 はここにしか出てこないし、x1 はここにしか出てこないし、その他のこの辺りはこの辺にしか出てこないと。で、x6 とかは、自由変数なんですけど、出てくる場所がそれぞれ違うかなというので、それぞれこの存在の両可記号を、分配してやると、こういうふうに、φ1 と φ2 と φ3 の OR でつなげて表現することができます。で、この、ユニックスフォーミュラは一番外側に全部の両可視がついてるやつで、ノンプリミックスフォーミュラは、この φ1 のところにこれがついていて、φ2 にこれがついていて、φ3 にこれがついているという、分配された形のフォーミュラになっています。で、これの処理順序ということなんですけど、これとか φ1 とか φ2 っていうのは、言ってることは、φ1 だったら、マイナス1より大きい実数が存在するということなんで、これは当たり前だからトゥルーなんですけど、φ3 は長いし、自由変数とか入ってるし、こっちを考えるのは大変だ。でもこっちを見ればトゥルーなんで、この φ っていうのは φ3 とかを計算しなくてもすぐにトゥルートを出せるということなので、この場合だと、φ1 とか φ2 とかを先に計算した方が楽だと。そういう話です。で、機械学習を使ってみたということなんで、その機械学習のアルゴリズムですけど、今回はサポートベクターマシンというのを使いました。で、
これがベクトル空間だと思って、ベクトル空間のところに何個か点があったと。で、その各点に対して丸か×かというラベルがついていると。で、その時にこの丸と×を分けるようなこの平面、これは2次元なんで直線ですけど、一般にはもうちょっと次元が高いと長平面になるんですけど、こういう分ける平面を書くという話です。で、そうすると、例えばこの辺の辺が新しいサンプルで、これは、丸か×かどっちかなというときに、この辺だったら丸かな、この辺だったら×かなというふうにして、新しいサンプルを取ってきたときに、そのラベルを推定するという話です。で、その SVM を使って、論理式をソートして、でそれで処理順序を決めるという話をしたんですけれども、論理式を58個の特徴量で表す。で、58個の特徴量というと、全部は列挙できないんですけど、ここでは。例えば変数の数とか自由変数の数とか多項式の数とか、イコールの数とかで、その後、特徴量で表した後、特徴量で表すっていうのは、ここら辺にこの点が1個の、論理式を表す点だと思うということなんですけど、そこにラベルをつけないといけないということで、実際に数式処理システムメイプル上のパッケージ進学によって論理式を両化使用として、で、その両化使用家の計算が N 秒以内に、計算が終了するかどうかでラベル付けをした。この N っていうのは、なんかいろいろやったんですけど、大体9秒ぐらいがなんか良かったという感じです。で、ラベル付けしたら、その SVM のライブラリのリブ SVM で、その分離の平面を学習できるので学習する。で、それで、部分論理式の順序はこのディシジョンバリューという概書によって定義します。で、それは何かというと、ここの距離です。ここが、今で言うと N 秒で解けるかどうかの境界面なので、ここは微妙という感じで、ここら辺にあると、丸が解けるという方だと思うと、この辺だと、だいぶこの微妙という線から奥深くにあるので、この辺だったら、解けるんじゃないか。こっちの方だと、この平面から遠いから無理そうだなみたいな。この近くだと、ちょっとよくわからないみたいな感じなので、この平面からどのくらい離れているかっていうので、解けそうか解けなさそうかというのを推定して、ここからの距離で、論理式を並べて、より解けそうなやつから解いていくという感じにしました。で、ここで使った、機械学習なんで結構論理式がいっぱい必要なんですけれども、その論理式は登録の、作業で得られた論理式を使いました。で、それが2000個ぐらいあるので、ちょうど、その機械学習にかけることができたという感じです。で、結果ですけど、人手で考えたその処理順序と機械学習による処理順序で大体同じぐらいか、ちょっといいくらいの効率のアルゴリズムになりました。で、ちょっとぐらいしか良くならなかったので、もうちょっと良くならないかなということで、今、その機械学習の、やり方を工夫するという研究をやっています。で、ここまでが、僕の研究の話です。で、これからは趣味の話で、パーサーを作っていくという話をします。一応、計算機に関係しています。で、なんでこんなことをしたかというと、登録で作業していると、なんかいろいろできることが増えてきます。で、増えてきますといっても、本当はなんか、シェルスクリプトと Python とメイプル言語がちょっと書けるかなというぐらいなんですけど、なんかちょっといろいろたくさん盛りました。なんか4つだとちょっと箱がつかなかったんで、これとかはもうただのシェルのコマンドだし、ハスキルとかはまだやってないし、これからやります。で、なんかできるようになったら使ってみたいと思っていたと。で、そこでこういうふうに自主塾というのが出てくるんですけど、さっきの、坪井健の、
メンバーが集まって、元坪池のメンバーが集まってなんかやってる塾で、A さんという人が、この人は、元坪池でなんかいつも事務とか経理の作業をしている人なんですけど、まあなんか海外に行きます。タイとかミャンマーに行きます。でそうすると、まあ、この N さんっていうのが塾長の人で、これも、元坪井県の人なんですけど、まあ、A さんがタイミャンマーに行っちゃうので、小林君が請求書と領収書の発行をやってください。で、分かりました。まあ、作業です。そうしたら、めんどくさい。プログラミングだと。こんなのを自動化しようと思ったのでやりました。で、まあ、なんか3個ぐらい、3個ぐらいのプログラムを、まあ、これは、ガーティフなんで、まあ、よく数学科の人が使ってるやつだと思うんですけど、まあ、ここは C++ みたいで、あとシェルスクリプトで流すみたいな感じで作りました。で、まあ、請求書って、まあ、こんな感じのやつですね。で、まあ、請求書で変わるところというのは、この丸、宛名と、ここの、なんか金額とか、項目とか、あと合計金額とかのところだと思うんですけど、なんか、この辺を見ると、例えば、この3月というのは、これは来月、この2月29日に例えば発行したとすると、その次の月の請求書なので、まあ、3月分というのとここがリンクしているかなとか、あとこの4500円かける4回分というのが、まあ、ここに金額になっているとか、あと、これを全部足すとここに出るんですけど、これがここと同じ額であるとか、まあ、あとは他のところは全部定型文なんで、まあ、一緒でいい。で、あと、まあ、なんかこの辺のやつの計算が手でやると間違いそうで怖い。で、まあなんか、Excel とかでやれば多分できると思うんですけど、まあちょっと今回は趣味なので、プログラムを書きましたという話です。で、まあ、変換プログラムというのは、まあ、文字列を入力すると。これが、これを作れという文字列です。これが、3月の、3月分のこの3月になります。で、これが、請求書の日付なんで、まあ、ここに出てくる。で、これは、まあ、領収書も一緒に、入金日をここに書いて、そうすると領収書もその金額が勝手に出てくるという感じになる。で、ここら辺が、ここが、お客さんの宛名で、ここが、これになります。で、まあ、これだけ書いておけば金額は勝手に計算する。で、まあ、ここの部分は、まあ、ここにこんな風な感じで3つ出ていくという感じで、まあ、なんか文法を自分で勝手に作って、で、まあ、それを食わせると勝手にテキファイルを作ってくれる、そういうプログラムを作りました。で、まあ、文法を、まあ、一応書けば、書こうと思えば書けるという感じですけど、まあでそれが、まあC++ のブーストスピリットという、まあ、ブーストライブラリっていうのは、なんか、そうですね、標準ではないけれども、標準のもうちょっと進んでいるバージョンというか、パイオニアな感じのライブラリなんですけど、まあ、それのパーサーをかけるライブラリというのがあったので、まあ、ちょっと興味を持ってて、それを使ってみました。で、まあ、これは、まあ、非常に一部、ここは C++ のコードなんですけど、まあ、非常に一部なのと、あとここの点々点っていうのは、データを取ってきたのをどの変数に、記録しろみたいな、書きもしろみたいな、そういうことが書いてあるんですけど、ちょっとそこが型の名前とかが長いので、まあ、ここは点々点と省略してあります。で、まあ、こんな感じの、まあ、もっと長いですけど、こういう感じのコードを書くとパーサーができる。で、まあ、一応、ここが、ここになってて、ここが、この2番目になって、この、ハテナっていうのはあってもなくてもオプションということなんですけど、まあ、こっちだとマイナスになってて、で、次もハテナで、
マイナスになって、で、ここが名前で、名前はストリングで取って、で、ここは、月と。で、これはオプションで、最後もオプションみたいな感じで、なんか対応しているかなっていう感じです。で、作ってみて感想ですけど、ブーストのスピリットというのは、C++ のコンパイラにプログラムを書かせるという、コンパイラがプログラムを生成するんですけど、そういう感じのライブラリなんで、コンパイル時間が長いと。長いって言っても、このぐらい、僕が作ったやつぐらいだったら10秒ぐらいで終わりますけど、なんか長い。で、しかもエラーがよくわかんないというので、コンパイルがなかなかどうなって大変だったかな。で、あと、人名が入ったファイルを読むんで、パーサーなんでその文法を書くんですけど、その文法は、日本語も読めるようにしなきゃいけないんで、UTF-8 を使いました。で、UTF-8 でやっても F のところが UTF-8 に対応してないと、なんか、なんですかね、横浜の浜みたいな字が旧字体だったら出なかったり、あと柳っていう字が旧字体だったら出なかったりして、なんかダメだったので、この U がついている UTF-8 のバージョンを使いました。で、あと、Windows だと、メモ帳でファイルを編集すると、UTF-8 のファイルを編集して、上書き保存すると、なんかDOM っていうのがくっついて、なんか、読めなくなるとか、あと、ファイル名が文字化けしまくるっていうのがあって、なんかちょっとめんどくさい。で、あと、これはちょっと残念な感じなんですけど、ヘルプとか GUI がないので、自分しか使えないというので、なんかこの辺はちょっとパンチいかなという感じです。で、あと、大体これで話は終わりなんですけど、今回の前半の話で、プロジェクト、ロボットは東大に入るかに、金銭的、技術的な支援をしていただいたので、この場を借りて、これを申し上げます。で、あと、これは宣伝ですけど、高円寺数日は、これはこのホームページの塾紹介のところから、一部目を適当に取ってきたんですけど、こんな感じの塾です。で、小中学高校生向けの学習塾ですけど、元小池の人材が中心となって活動で、全員修士とかも持っているので、小中学高校生だけじゃなくて、他の、社会人とか学部の大学生とかで単位が取れないとか、修士の、飲酒の対策をしてくれとか、そういうのもやっているという、なんかよくわからない塾です。で、ここにサイトがあって、Twitter と Facebook もやっているので、興味があれば見てみてください。以上です。ありがとうございます。はい、ありがとうございました。質問や意見や感想などありましたらお願いします。そのスライドで高円寺数字ってどこら辺にあるんですか？高円寺南の、エトワール商店街というのがあるんですけど、そこの、セブンイレブンの裏です。裏というか上です。東京にある？はい、東京です。社会人の頃って、なんか何を学んでいくなんか趣味で数学をやりたいという人がいて、でそれで、線形代数とか微積だったりするんですけど、そういうのを知りたいから教えてくれる人が、たまにですけど、来たりします。他にどうでしょうか。はい、質問がなければこれで小林さんの